どうしたんですか？私がエラーホールのスキャンに使用していたプログラムが、ファイアウォールに探知されてしまったみたい。え？前に、ファイアウォールはゴゾトスネットワーク内のあらゆる攻撃を探知して排除すると言ったでしょう。私が表層世界のエラーホールに実行したプログラムもそうなの。プログラムを二度実行したことが、エラーホールへの攻撃だとみなされ、今じゃプログラムを起動するだけで反撃を受けてしまう。それで？自力でエラーホールを探してもらうしかないわ。表層世界にもだいぶ馴染んできたと思うけど、何か気づいたことはない。例えば、エラーホールが2回ともオムニアムリアクターに現れたこととか、何か関連がある気がするの。そういうことじゃなくて、データ波動や機能の脆弱性とかよ。それはわからないけど、これまでのパターンからして、今回もオムニアムリアクターを探していけば、次のエラーホールにたどり着けるような気がする。これまた大胆な仮説ね。でも、もしそれが証明されれば、我々の表層世界に対する認識が覆るかもしれない。これまでの研究で分かっているのは、深層世界で発生した異常が、表層の間の世界にも現れるということ。深層世界でウイルスを倒した後に、表層世界の変異現象が消えたのもそう。確か、エラーホールの座標は、深層世界の脆弱性に呼応する形で不定期に出現するから、表層世界には固定し得ないということか。その通り。もし表層のオムニアムリアクターが、エラーホールの位置を決定できるとすれば、表層と深層の相互作用が存在することになる。修復計画の見直しが必要だわ。わかった。もし仮説が本当なら、またやることが増えるわよ。了解。その前にお願いがあるんだけど、大厄災前に行われたオムニアムリアクターの実験に関する資料ってあったりしない？そう言うと思って、あなたが戻る前に一通り探しておいたわ。役に立てるといいけど。資料を読み終わったら、そろそろゴソトスネットワークへ出発しよう。ロッティ、資料を読んだけど、信憑性って？アーシャ州の公式メディアのニュース報道と連邦の残存資料で、真実を知る手がかりにはなると思うけど。確か表層世界で起きたことは歴史と同じだって言ってたよね。もし資料の内容が全て本当なら、私は歴史を改変してしまったということ？それは違う。ゴソトスネットワーク内の歴史は修正できないの。だから必ず資料通りになるはずよ。資料を見せたのは余計な感情移入をさせないためよ。シャーリーのことを忘れたの？忘れてないよ。
やっと来たわね。私が三日三晩寝ずに知恵を絞って整理した極秘オーロラ産業究極情報一覧をご覧あれ。ウェンズデーが集めた資料を段ボールごとひっくり返しただけだろう。グレイフォックスが散々整理するよう言ってたのに、いい機会になったよ。もちろんよ。グレイフォックスが残した解読端末にありったけの情報を入力したんだから。 AI がグレイフォックスの監禁場所の候補をいくつかに絞り込んでくれたの。場所はオーロラ産業傘下の商業ビルと生産工場、それからルシスの私有財産の建物があったけど、なんせ少し前の情報だからね。残りは正義の名のもと命がけの名演技により長官に歯向かった天使警官ロズリンに任せるしかない。なんなのその長い紹介は。ウェルスには逮捕に必死になりすぎたって言い訳をして休職処分にしてもらったの。これでウェルスを追跡する時間ができたから逆に都合がいいわ。わかってる。でもリスクは犯せって言うでしょ。アンカーにリアルタイムで位置共有してるし、合言葉も決めたの。何かあったらいつでも駆けつけてくれるから大丈夫。合言葉はシガリアシガリアシガリアだよね。ウェルスが勤務時間外によく行く場所もアンカーに共有したわ。作戦に役立てるといいけど。ふん。今日はウェルスがバーシャ州政府の会議に参加する日だから、その隙にオフィスに潜入してみるつもり。アンカーと研究員もくれぐれも気をつけてね。うん、行こう。どれどれ。候補はタンポポ海岸の別荘、リンロン工業団地のオーロラ工場エリア、そしてアズール海岸にある建設中ビルの3カ所ね。時間がない、早速手分けして探そう。私とエースはアズール海岸へ向かう。あんたはリンロン工業団地に詳しいんだろ。そっちはあんたとメリルに任せる。実はハガードの情報筋でアズール海岸の建設中のビルがオーロラ産業のもう一つの秘密実験基地だってことが分かったの。つまりグレイフォックスが閉じ込められてる可能性も高いってこと？はい。でもそれでグレイフォックスがいなかったら無駄足だよね。やっぱり手分けした方がいいんじゃ。研究員も言う通り、あなたたちは私の監視下に置かれたことになってるから、また逮捕されてしまうわ。ち、厄介。なら一緒に行こう、あのなんとか海岸ってところに。なんか長年ほったらかされてるっぽいけど、本当にグレイフォックスがいるのかな。前後に入り口が2つある。2人1組で別行動しようか。その方が効率的ね。研究員と組んでもいい？なんであんたが決めるんだ。ノーラさんが2人1組って言ったじゃない。姉貴、もしかして私と組みたくないの？研究員が来たからって私に飽きちゃったの？アンカー、その口を閉ざさないと。グレイフォックスに全部話すぞ。え、ダメ！研究員もなんか言ってよ！グレイフォックスに叱られたくない！ま、待って！私バイクないんだけど！
これって何かを引きずった跡じゃない？跡をたどってみましょう。それよりいい方法があるわ。下がって、私がやるわ。すごい身のこなし、完璧なバックアップだわ。あなたって本当にただの研究員なの？私が調べた情報と違うわ。ハガードの人事記録を見ただけ。あなたのメンターたちによると、あなたは研究には長けているけど、性格は寡黙で控えめ、対人関係をおろそかにする傾向があると。でも、私が知っているあなたは、決断力があって、冷静で勇気と知略に富み、そして、決してチームの足を引っ張らない。なぜ、そんな短時間で別人のように変わった？ウェンズデーに出会ってからというもの、非日常的な体験ばかりだから、知らず知らずのうちに変わったのかな。確かに、人は大きな変化を経験すると変わるもの。アーシャに到着して早々、誘拐され大変だったでしょう。懐かしいけど、なんだかあまり実感がない。もしあの出来事がなかったら、私たちは知り合うこともなかったんだなって。見方を変えれば、私も同じなのかもしれない。私も放浪から帰ってきた後、ヘレナに同じようなことを言ったわ。あの時の彼女も、同じことを思ったはず。私が心配しすぎないように、平気なふりして、自分を強く見せようとしてるのかなって。ヘレナ教授から聞いたよ。一夜にしてリセツカヤ家の霊場から無一文の孤児になり、弟を探す放浪の旅に出たと。とても大変だったね。ヘレナがそんなことまで話すなんて、よっぽどあなたを信頼しているようね。でも、実は流浪中のことはあまり覚えていないの。弟を失った悲しみと絶望が強すぎて。わかるよ。私も大切な人を失って、彼女を探すためにここまでやってきた。昔の自分なんてとうに忘れたよ。メリルさんの言うように、人は大きな変化を経験すると変わるもの。でも、変化は必ずしも悪いことじゃないと思う。その経験のおかげで、いっぱい友達が作れて、今の自分になれたんだから。大丈夫。グレイフォックスは、きっと無事に戻ってくるわ。今は苦しくても、きっと、すべて報われるわ。だから希望は捨てないで。
ルシスが言ってた最新のオムニアム技術って、おそらくファイル O49 のことでしょ？ハガードの研究成果だと誤解してるのか、それで競合を出し抜くつもりね。アスラーダってそんなにすごいの？ルシスは明らかに彼を恨んでるのに頭が上がらないみたい。ドッド家というのも相当な権力者のようね。株式会社オーソライズの社長、ドッド家の継承者だもの。え？あなた、歴史の授業で寝ていたの？2547年、ディスカバリー号が遭難した際、連邦政府は貨物船の一部を緩衝材代わりにして強制着陸を行った。これにより、人類は深刻な物資不足に陥ったの。そこで、社会の秩序をいち早く取り戻すべく、連邦は宇宙大航海計画のいくつかの大株主の家族と協力関係を築くことにした。リセツカヤ家とドッド家がそうなんでしょ？ええ。リセツカヤ家が科学技術によって人類の進歩を追求し、ハガードを含む多くの先端技術に投資してきたのに対し、ドッド家は情報で力を得ていた。アイダ星に来る前から、ドッド家は様々な諜報活動で財を成し、今では巨大メディア企業としての地位を盤石にしている。情報活動、闇取引、マネーロンダリング。とにかく、人脈や情報、お金が集まる場所には常にドット家の影があるの。ドット家は社交にも長けてるから、連邦内に多くの人脈を持っている。じゃあルシスが言ってたアスラーダがやろうとしている大仕事って？調べ続ければわかるはず。行きましょう。これは、ファイル O49 を連邦からアーシャに移管してたのね。ファイル O49 を盗む計画は前々から練られていた。ルシスはどうやってこれを手に入れたんだろう。ハガードの計画なら話さなくていいわ。リセツカヤ家はすでに滅亡し、私は連邦捜査官だ。でもこのファイルの内容にも全く興味ないの？ルシスはこの中に最先端のオムニアム技術が隠されてると信じて、必死で入手しようとしてるのよ。知ってどうするの？ドッド家の人間のように、権力や地位を重ね、多くの情報を得て、そして、利益を貪れというの。権力と金銭に執着する哀れな連中よ。彼らは、リセツカヤ家の滅亡に直接は関与していないけど、多くの手助けをしたわ。彼は当時、まだ学生だったはず。リセツカヤ家の剣を牛耳っていたのは、彼の父親、ドッド家当主、タービン・ドッドよ。タービンは、常に安全な立ち位置から利益の最大化を図れる大変狡猾な人物なの。リセツカヤ家の件への関与を裁判官の前で正々堂々と否定できるほどにね。直接の関係者じゃない限り合法的な復讐を果たすことはできない。それに私とビクトルの生活が脅かされるのは嫌よ。ただ、きっといつか天罰が下ると信じているわ。
研究員、こっちだ。こっちはルシスが O49 探しを依頼するメールや、株式会社オーソライズへの送金記録、オムニアム実験室の建設に関する購入記録を見つけた。面白かったぞ。ルシスは、ウェンズデーが十数人でオーロラに侵入したというガセネタのために、1000万ノルでも払ったなんてな。ロズリンの位置情報が突然消えちゃったの。え、確かロズリンはウェルスのオフィスに行ったはずだよね。そう、10分前まで州警察署にいたのに急に消えちゃった。私たちの位置情報も通信信号も全部正常なのに、ロズリンの位置信号だけが消えちゃうなんて。メッセージも送ったけど返信がないし、どうしよう。落ち着け。ロズリンの発信機が故障したか、あるいは信号の届かない場所にいる可能性もある。もう少し様子を見よう。よく聞いて、アンカーとノーラは今すぐロズリンを探しに行って、アイボリーの手を借りるなりなんなり、そして安全を確保できたら彼女がウェルスのオフィスに侵入するのを手伝ってあげて。じゃあクレイフォックスは？私とメリルに任せて、二人が警察署に行くまでの間に調べ終えるはずだから、もう戻ってくる必要はないよ。研究員の案には賛成だが、私はグレイフォックス救出に残るよ。ロズリンはアンカー、あんたに任せた。これがアイボリーの連絡先だ。このバッジも一緒に持っていけ。姉貴、わかった。じゃあ一足先に行ってくるね。みんなも気をつけて。何？扉を叩いてる音。まさかグレイフォックスか。え？オーロラ産業の前任の主任科学者、辞職してリチャードが後任となった。どうやらこれがシモンが辞職した原因のようだ。つまりシモンがまだ生きているなら、ルシスが違法なオムニアム実験を行っていた証人になる。ちょっと変だわ。何がだ？ちょっと、うまくいきすぎじゃない？確かに、ドロイドに数体遭遇したけど、簡単に倒せたし、違法なオムニアム実験室なのに、セキュリティ対策はオーロラ研究センターよりもずっと緩い。まさかここがバレるとは思わなかったのか？それだけじゃない。奇妙な足跡が私たちをここまで導いたの。ルシスがファイル O49 を盗み、違法なオムニアム実験を行っていた証拠が次々と見つかって、なんというか、まるで誰かがお膳立てしてるような。確かに、そんな感じがするな。そういえばノーラ、私たちが十数人でオーロラ研究センターに侵入したガセネタが流れたって本当？ああ、ネットでだいぶ誇張されていたな。手を組んでいたルシスを切り捨て、新たな敵を倒すという大義名分で、結局はウェルスの独り勝ちになるなんて。ウェルスの独り勝ち？研究員、さっきから何を言ってるんだ？ウェルスはロズリンに騙されたふりをして、私たちをここまでおびき出したの。だとしたら、ロズリンはすでにウェルスに捕まってるかも。ウェルスはきっと、私たちやルシスを含めた厄介な人間たちを
一気に片付けたいと思ってたんじゃないかな。でも罠だと分かっていても、グレイフォックスを救出できる可能性があるなら、進むしかない。私も行くわ。本当にウェルスの罠なら、私がいた方が、あなたたちが助かる可能性は高いから。ありがとう。これは？シューダーにいる奴らと同じ。いや、もっと強い。アクセル全開！引っ込んで。弱点が見当たらないわ。こいつを倒さないと。覚悟！グレイフォックスが。前回のやつの火じゃない。パロッティさん、聞こえる？聞こえるわ。成功したようね。うん。また表層世界でオムニアムリアクターを見つけて、そこからエラーホールを通って深層世界に入れたよ。私の仮説通り、表層世界のオムニアムリアクターとエラーホールの間には、何らかの関連性があるということね。ええ。今後じっくりと研究するとしよう。それより今は、目先の任務に集中して、あなたが今いる場所で、ちょうど大量のウイルスが発生しているの。奴らがコントロールタワーを占拠する前に、早急に排除してちょうだい。わかりました。確かに深層世界のウイルスが直接的な原因だけど、念のためコントロールタワーの修復システムを起動しておいて。でも前回はシャーリー、いやボイドが操作をしたからやり方がわからないよ。コントロールタワーはゴソトスネットワークの機能を修復できるけど、操作を誤ると逆に損傷を与えてしまうわ。わかった。私がコマンドを教えるから、とりあえずコントロールタワーへ。大丈夫、私の指示に従って。
んですか？ペルス、死んじゃダメ。まだ聞きたいことが。ロスリン、全ては私の隠し部屋にある。大将にすまないことをした。お前には一生じゃなくて、あなたの証言が必要なの。新月を消すにしようだなんて。権力に目がくらんだ私のせいだ。研究員さん？さっきはいなかったよね。うん。まさかこんなことになるなんて。研究員さんが指名手配された時は心配したよ。結局、あなたはウェンズデーの仲間なの？それとも、人質にされてただけ？仲間じゃないよ。オーロラ産業からオムニアム技術の機密を渡すよう脅されて、奴らにはめられたの。大変だったのね。私も今までで一番怖かった。前に定職覚悟で、ロズリンを手伝いに行ったんだけど、早期復職するためにウェンズデーを捕まえるのかと思ったら、なんと味方になってたのよ。じゃあウェルスに告げ口をしたのは。私じゃないわよ。治安管理局の警官としてそれなりの正義の分別はついてるつもりよ。でもまだ色々と不可解なんだよ。今日いきなり特殊部隊に配属されたと思いきや、怪盗エース、いやアンカーから救助要請が来て、ロズリンが精神病院に入れられたって。何ですって？これは私の推測だけど、長官はとっくにロズリンのことに気づいてたんじゃないかな。でもロズリンを殺せないから、彼女を入院させて隔離しようとしたんでしょ？精神病院は恐ろしい場所だからね。警官になった頃は、自分が怪盗ウェンズデーと行動を共にしたり、上司と対峙する日が来たりするなんて思わなかったよ。この事件が解決したら、もう一度、警察学校に入学した頃の初心に戻るぞ。アンカー、なんでロズリンと来たの？もう戻らないでって言ったのに。ウェルスの金庫から、ロズリンの父親の拳銃が見つかったのよ。ウェルスがロズリンの父親を手にかけた証拠も、それをわざと見つけさせることで、ここに戻るよう仕向けたんでしょ。あの化け物ルシスに始末させるために、最初は会議に行くふりをして、ロズリンを精神病院に閉じ込めるつもりだったみたいだけど。だから、ロズリンを助け出した後、すぐにあんたたちのところに駆けつけたの。ウェルスの怪物に殺された怪盗団、正義の代弁者、ウェルス長官が世界を救うっていう計画を成就させてたまるか！そうだ、グレイフォックスは見つかったの？まだ。隠し扉や隠し部屋、隠し通路は一切見当たらなかったし、ここにはいないのかも。まだ諦めないで。今アイボリーの力を借りて他の場所も調べてもらってるんだよね。あ、今メッセージ来た。ダメだって。他の場所も全部調べて聞き込みまでしたらしいけど、
手がかりなしみたい。そう落ち込まないで。あなたが言ってたじゃない。グレイフォックスはとてもすごいんだって。うん。株式会社オーソライズの社長、タービンドットの娘さんで、まさに本物のお嬢様。あのメディアによく顔を出す幹部、アスラーダの実の妹なの。ドッド家はとても有力だし、ルシスですら一目置いている財閥だから、グレイフォックスに本当に手出しできるはずもない。なんなら、もう先に見つけているのかも。なら、なんで連絡してこないのよ。私もう何百通もメッセージ送ってるのに。悔しい。じっとしてられないよ。他の方法も、全然思いつかない。3日も寝てないせいで頭回らないよ。一眠りしたら良くなるかな。メリルさん、ファイル O49 のもう半分は見つかった？かけらしか残っていないけど、ルシスがファイルを盗んだ証拠と合わせたら、連邦へ報告するには十分のはず。ルシスには、ひとまず病院で治療を受けさせ、意識が戻ったら、改めて尋問しよう。これからは、彼とウェルスの関係を中心に調査を進める。オーロラ産業の不正に関する証拠は、アンカーさんがたくさん手に入れてくれたけど、調査には治安管理局の協力も必要になる。ロズリン警官、今大変な時にごめんなさい。でも、力を貸してくれないかな。メリルさん、悪いけど、私はまだ停職中の身だから、キャロルにお願いしてみて。では、私の職権を使って、直ちに特別警察に復職させましょう。だから、今後の調査の協力や、ここの後処理を任せられないかしら。ロズリン、あなたは全アーシャ、いいえ、全アイダで最も高潔な正義感あふれる治安管理局の警官よ。私を法の裁きにかけるのは諦めたの？私がいつ諦めたって言うのよ。全警察に指示する。臨時特別警察として、メリル捜査官と共に、現場の指揮権を引き継ぎます。容疑者ルシスは、違法なオムニアム実験や、政府役人への贈賄などの容疑がありますが、昏睡状態のため、一旦医療機関で治療を受けさせてください。治安管理局長官ウェルスは死亡していますが、前治安管理局小隊長ロカール警官の殺害、贈収賄等の罪で起訴します。司法解剖の手続きを、ウェンズデーのメンバー、アンカー、ノーラは、キルオ州研究員の誘拐及び、オーロラ産業に対する窃盗容疑があるものの、自ら出頭し、ウェルスの陰謀を暴く協力をしてくれました。正式な取り調べまで、一旦交流とします。また、キルオ州研究員にも、共犯の疑いがあるため、同様に交流します。私？結局捕まえるのか？あの、私たちもいいことしたのよ。賢くて優しい偉大なるロズリン警官様。どうかもっと寛大な処置を。処遇を決めるのは裁判官の仕事。自首とウェルス告発の証人になってあげたんだから、十分でしょ。ロズリン警官、この3名は盗まれたファイルを見つけ出し、オーロラ産業の関与を示す証拠まで入手した立役者よ。そうよ。今後の捜査に欠かせないので、これより連邦捜査官の権限を行使し、任務同行に抜擢させてほしい。あなたの任務が正式に終了した後、治安管理局に戻って取り調べを受けてもらえるならいいよ。もちろん。ただし、任務が終了するまで、彼らは
私の監視下において自由行動を認めてほしい。わかった。これ以上変なことをしないなら。ありがとう、メリルさん。感謝する、メリル。よっしゃー！連邦捜査官の賢明な選択のもと、正義のウェンズで悪党連中を打ち砕くの巻！これで一件落着ねー！まだ解決してないわよ。減刑の可能性もあるから、ちゃんと調査に協力することね。お任せあれ！オーロラ産業の犯罪証拠なんて、まだ星のようにあるんだから、減刑どころか勲章をゲットしちゃうかも！喜ぶのはまだ早いわ。あなたたち、特にアンカ、あなたが犯した事件もまだたくさんあるでしょ。刑務所行きは免れても、10年は社会奉仕よ。大丈夫大丈夫、アルバイトは得意だから。まったく。まあいいわ。メリル捜査官、一緒に警察署に戻って後処理をしましょう。ご苦労様、権限者。残念ながら、プログラムがファイアウォールによってブロックされたせいで、何も進展がないのよ。だから今は、あなたの実地調査が頼りだわ。他に何か気づいたことがあれば、教えてちょうだい。あなたは、ゴゾトスネットワーク内に記録された歴史は変えられないと言ったけど、私が真相で行った捜査が、爆発を中止させたみたいなの。ありえないわ。競争世界は歴史の再現に過ぎない。そう。まるで古い映画の一場面みたいにね。変えるのは理論上不可能よ。じゃあなぜ死ぬはずだった人たちが生きてるの？断定はできないわ。たとえ今は爆発を逃れたとしても、最後は記録通りの結末になるはずよ。彼らが消えるべき時刻は定まっていて、それまでの間なら、多少の誤差もあり得るのかもしれないね。つまり彼らは、プログラムされたデータのような存在で、運命には逆らえないと。理論上はね、表層世界への理解を深めるためにも、検証をさらに進めてほしい。わかった。アーシャ州で大注目を浴びてる社会奉仕の星、善良な市民アンカーです。何か用？はあ。何？私が牢獄に入れられたとでも思ったの？そんなことないよ。ところでノーラのバッジはまだ君が持ってるんだよね。ああ忘れてた。今社会奉仕中だから抜けられないの。あんたの方から取りに来てくれないかな。わかった。ねえ、研究員、早くロズリンを説得してよ。せっかくメリルが連邦捜査官に推薦してくれるっていうのに、なんで断っちゃうの？新しい仕事に就くには、まだ時期尚早だと思ったの。警察署で重要ポストを任されたわけじゃないけど。猶予ももらったし、もう少しよく考えてからでも遅くないんじゃない？メリルが職権でウェンズデイの罪を赦免したからって、いきなり態度変わりすぎよ。君のことを思って言ってるの？社会の秩序と公正を守る正義の味方になりたいんでしょ？だったら、アーシャ州の警察官なんかよりも、連邦捜査員の方がいいじゃん。それで、あなたを見張る人がいなくなったら、また回答を続けるつもりなんでしょ？そうなんでしょ？違うよ。いつもウェルスに関することで悩まなくていいように、環境を変えてほしいだけ。
お父さんが亡くなった時だってアストラ島から新しい環境に引っ越して少しずつ立ち直ったでしょ。私があの時立ち直れたのは環境が変わったからじゃなくて、何でも話せる親友に出会えたからよ。アーシャならアンカーも研究員もキャロルもいる。連邦に行くよりずっといいわ。それに優秀な警察官になりたいの。とにかく私の監視から逃れようなんて考えないことね。それとあなたの行う次第ではシガリアって呼んであげてもいい。ロズリン。警察官として当然のことをしたまでよ。あれ？キャロルからメッセージだ。連邦捜査官が私に会いに来たんだって。アンカーはちゃんと次の奉仕活動に行きなさいよ。もうすぐ幼稚園の下校時間だから交通整理をしなくちゃ。研究員、このバッジあげる。あとはよろしくね。あと、グレイフォックスの情報が入ったらすぐ知らせてね。私も何かあったら連絡するから。まずはノーラにバッジを返そう。そういえばロズリンを呼んだ捜査官ってメリルじゃないよね。私はアンカーたちの結末を変えたけど、メリルの後を継いだ X 部隊、そしてアスラーダたちもやはり歴史通りにアーシャに来たのかな。いらっしゃい。今日は何を飲まれますか？ルシスについて話していたの。彼の体内から幻覚剤が検出されたわ。前もってウェルスに注射されたものでしょうけど、目を覚まし次第すぐにグレイフォックスの行方を尋ねるつもりよ。私たちが刑務所行きにならないようにしてくれてありがとう。ああ、悪いな。待って、このバッジどこで手に入れたの？私が最初から持ってたんだが、知ってるのか？見たことがあるの。確か連邦ファイルの中で。他に知ってることはないか？何でもいい、すごく重要なことなんだ。それは。一度ファイルを取り違えた時にふと目についただけよ。すぐに元の場所に戻しちゃったから。ただ確かそのバッジの図案だけじゃなくて、防衛軍という文字も見えたような気がする。防衛軍に所属する秘密特殊部隊のことかと。つまり私は軍人なのか。特殊部隊、確かに激しい戦闘をした記憶はあるが、それ以外は何も思い出せない。確かにノーラさんの戦闘能力はとても高いし、特殊部隊特有の戦闘スタイルが見られる。戦闘で強いストレスを受けて記憶喪失になった可能性もあり得るわね。その部隊についてもっと知りたい。普通の防衛軍人なら所轄の軍部に行けば確認できるけど、特殊部隊の情報は連邦政府の機密ライブラリにしかないわ。
機密ライブラリの場所を教えてもらえるか。誰だ。任命書確認した。でも今日のあなたの行動は上にも報告させてもらうわ。ファイル O49 は回収時の戦闘で破損してしまったの。証拠袋に入れたけど完全なファイルはもう存在しない。事情聴取？何様のつもりだ？権限者、あなたの研究員としての身分が連邦に目をつけられたわ。かなりまずい状況よ。パロッティさん、今すぐ転送ゲートを開いて立ち去って、新しい身分を手配するから。え？そう、今すぐに。なんでファイアウォールに目をつけられたの？え？はあ？私がいつ転送ゲートを開けろって言ったのよ！表層世界にらあんたと通信できるわけないでしょ！それにね、あんたの体は一つなのに、そんな簡単にとっかえひっかえできるかよ！落ち着いて聞いて。実は私も迷ったんだ。真相でしか話したことがなかったし。でも緊急事態だったからつい。取り乱してごめん。さっきのは私じゃなくて、私だけど、ごめんなさい。それで、本当にゴソトスネットワークの中で私の声を聞いたの？うん。その件は私に任せて、あなたはまず、ファイアウォールの追跡を回避するのが急務よ。今すぐあなたをゴソトスネットワークに戻すのはリスキーだ。少しの間、システムが脆弱になるのを覚悟で、ファイアウォールを部分的に再起動するわ。ウイルスはゴソトスネットワークへの集中攻撃を始めるでしょうけど、しばらくはファイアウォールの注意もそがれるから、表層世界で行動しやすくなるはず。わかった。うん。それで、今回の旅で何かわかったことは？私は表層世界の歴史は変えられると確信してる。資料では死ぬはずだった人が生きて、新しい人生を送ってるの。それは不可能よ。表層世界の人々に新たな人生を展開させるなんて、多岐にわたる生命の無限の可能性を演算するのに等しい。そんな無意味なことに膨大な演算力を消費するはずがないわ。じゃあゴソトスがそれを演算してるのは何か意味があるってこと？意味？表層世界の存在自体に意味があると言いたいの？私もずっと奇妙に思ってたんだ。
歴史を表層世界で再現するなんて面倒なこと、なぜゴゾトスネットワークが維持しようとするのか。でも、今は真相に近づいてる気がする。では、私の意見は保留にしよう。とりあえず、引き続き任務を続行してちょうだい。私は先に、ファイアウォールを再起動してくる。パッパはどう思う？もう誰に相談したらいいかわからないよ。誰かが権限者を罠にはめたってことでしょ？ゴゾトスネットワークに入る資格を失わせるためにね。厄介なことになった。相手は私からの通信でさえも偽装できるのよ。次はどんな手を仕掛けてくるか。ネメシスか、アイダの子、それともハガードの他の派閥の人間、あるいは未知の敵。もう敵の存在は分かったんだから怖がんなくていいじゃん。今度尻尾見せたら引きずり出してボッコボコにしてやろう。そうだね。いつもヒューマン・イン・ザ・ループの負荷を引き受けてくれてるパッパには悪いけど、ファイアウォールの再起動でさらに負荷が大きくなるわ。そんなこと気にしてたの？全然平気なのに。だから今回は私が担当するわ。あなたは安心してゆっくり休んで。うんうん、任せなさい。っておい、どういう意味だよ。私をバカにしてんのかボケ。言うことを聞いてくれたら今週はあと2回外に出してあげる。それ本当？うん、私に二言はない。やったー、交渉成立。ってちょっと、それでごまかそうだなんて思うなよ。